自信がつきました。スピードで対応できるようになりました。で当然私も安心できるようになりましたし、そうですね、力がより入るのが意欲的になった部分、そこをエビデンスをもとに考えながら治療することができるようになったので、それにより治療の成功率とかも上がっていったなというふうに感じています。これはもう一通り論文ベースでの講義でしたので、それをもとにこの治療はこういうデータがあるからする、そういうちょっとやっぱり今まで漠然としてたのがはっきり自信を持って患者さんに説明してできるようになりました。